Halo semuanya, kembali lagi dengan saya Bapak Ajal. Sekarang kita lihat first hand on with PS5 controller. Jadi ini mungkin YouTuber dapat event apa namanya YouTube gaming, dan YouTube gamingnya itu kerjasama dengan Sony mungkin, dan si PS5 ini bisa dimainkan YouTuber-YouTuber tertentu, teman-teman. Kalau abang mungkin belum dikatakan YouTuber, jadi belum bisa mainin ini. Dan bukan orang Jepang juga, teman-teman. Kita lihat di sini. Kayaknya orang Welcome Jepang ini. Hands-on. Ah, berarti bukan Jepang, teman-teman. Orang Amerika. PS5 controller and a live gameplay demo of new PS5 gameplay with the controller. And we also have a direct comparison. Wah, ini mah ininya pemilik PS-nya ya. Siapa sih? Between the PS4 controller and the PS5 controller. You're going to want actually adapt. You're in a action. Oh, bukan ini mah. Ini mah pempublikasikan. Pas ketika mainnya, teman-teman. Perasaan ada je. Ada yang PS5, coba ya kita cari ya. Baru-baru ini real YouTuber itu mah, bukan YouTuber itu. PS5. Oh, ini dia. Dia make, teman-teman. 1,9 juta, teman-teman. Oke. Oh, ini PS5 itu. Coba deh. Suara habitir. Woi. Zaza itu ikutin lo. Kedengeran suara kipasnya ya. Suara habitir. Woi. Zaza itu ikutin lo. あ、すごい。ビヨンビヨンビヨンってなんかこういう風になってるの、コントローラー。ガパレン。これマジ？ここ風読み取るんだこれ。ゴッドフォールっていうゲームです。あ、ファーザムダマン。Ini yang harus dibeli abang pas pertama kali main ini. Kayaknya sih. Keren eh. Wow. Ini game apa ini? Ini artinya apa sih? めっちゃ綺麗になってパワーアップしてるデビルメイクライ5ということで、かっこいいね。うわ超綺麗、うわ超綺麗、ほらよし、まあ、気持ちいい、ほらうわ気持ちかっこいいヒカキンゲームズハロー YouTube、ヒカキンゲームズへようこそ。どうもワクワクが止まらないヒカキンです。まさかこんなに早くこの時が来るとは。はい、なんとですね、今日今話題沸騰中の PS5 プレイステーション5をですね、一足早く触れるということで、もうこの先に置いてあると、で触っていいということで行きます。 PS5 ゴー。綺麗なスタジオ、あ、よろしくお願いします。ガチで今初めて入るんですよ。かっこいい。なんだこの近未来感は。あのね、画像とかでは見てたけど初めて見てるんで、うわなんかすごいこう空調がなんかエアーが出ていきそうな感じの、これは熱対策されてますね。いやーかっこいい。なんか変な揺れ方してる。すごい。ちょっとなんかこれもさ、今までのプレステ4とかと比べると丸みを帯びたデザインというか、マジでちょっと未来からやってきたみたいな感じなんですけど、あ、持ちやすい。これは持ちやすい。ちょっと細くなった感じがする、ここが。それでは、PS5 初タッチ、いきます。ちょっと NG ですみません。今回はタッチ NG となっております。ちょっと監視されてるんですよ。触っちゃダメということで、ちょっとこのギリギリを行きます僕は。
PS5 の香りはね、まだ発売だいぶ前だから。ああ、こういうね香りが無臭です。はあ、これ僕の顔と比べるとね、こんくらいの大きさですね。うん、案外こう細くてコンパクトですよ。これは白がいいね。今までってこうやっぱりすごい黒かったのに、ここで一気に白い。それもこの白もさ、ほんのりこの冷たいこのグレー寄りな白、いいね。で今日はね、何タイトルかいろんなゲームを遊ぶことができるということで、実際にプレイしていきたいと思います。本当にこのコントローラーがねすごいらしいですよ。あともちろん映像の美しさとかね、やっていきましょう。あー、それではまずはね、こちらアストロズプレイルームデモっていう、すごいねこの新しい PS5 のコントローラーの凄さがね分かるゲームらしいですよ。これやっていきたいと思います。でちょっとあの初めてやるので、天の声さんに教えてもらいながらやりたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ゴー。まずはコントローラーデモ。これかっこいいコントローラーだ。あー、細かい、なんか揺れが、あー、もう揺れのグラデーションというか強弱感が、アダピティブアダプティブトリガーですね。トリガーみたいな。おお。言うてもしこみたいな。重さが。え、あ、なんか重いというか、なんかこのわざと重くなってるというか。すげえ。あ、それもなんかちゃんと同期してるから。タッチパッド、これ真ん中の部分ですね。タイプ。すげえ。絵描けるじゃん。やば。こんなに反応するんだね。はい、次。おお、ポコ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 してる、ポコポコしてる。まるで中に何か重心みたいなのが入ってるかのような。全身力でなんかコントロールに強気バグ。すごい。マイク。あ、ここで話せば。はい、ああ。すげえ。本当本当本当。すごいすごい、ちゃんと強弱読み取ってる。あ、これで OK なんですね。はい、持ちやすい、このコントローラー。おお、なんかこういうコントローラーから出てきたぞ。え、かわいいな、このロボ。え、あ、ここ押せって。ああ、え、かわいいな、クレンクレン。え、あ、ここ押せって。ああ、え、タッチパッドとかここ使うんだ。 CPU プラザ。あ、飛べる、ビャーン、ジュビーンって。ジャンプと長押しすると、はい、おばあみたいな。すげえ。あとパンチとか下振り。え、ほんとだ。おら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 、この野郎。え、ここいいんですか。うわー、おおおお、マジですごい奥行き、マジですごい奥行きがあるよ。うわ、すごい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 。ああー、ウォータースライダーだ。うわー、すごい。てか海きれいだな、おい。めちゃめちゃ海きれい。うおー、ビョーン。うわー、お魚がいるんですが、本当に振動がね、その時々でなんかシチュエーションに合ってて細かく動いてる。mungkin game ini nantinya ada teman-teman, mungkin abang juga beli game ini. あ、お金だ、バイ。あー、これ敵じゃねえかこれ。うわー、パンチパンチ。おお、ビヨーン。ロボットなのでちょっと錆びちゃいそうですが、ほら、あBS5 初のやられました。スナポポイというか、はいはい、ふにゃん、タンクが、うわー、すごいすごいすごい。おお、一発出せいってる。ちょっと待って、マジで風強い日になんかあたたたたって砂浴びてるっぽい。ザラザラザラって言ってんの、光るこれ。よし、行くぜ。すごい、あ、手元の感覚変わるだけでこんなに変わんだね、ゲームって。え、引っ張れって。うわ、あ、あ、ブツブツブチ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 。え、引っ張れって。うわ、あ、あ、ブツブツブチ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 。今までに感じたことのないこの振動です。あ、またここもプチプチ系だな。一個抜いて、あ、こっちか。あ、しゃしゃしゃ、すごい。おお、
チャックを閉めて。ゴー。お、え、え。あ、すげえ。バネの感じが。トリガーを。あー。わ、すごい。え。トリガーを。あー。わ、すごい。え、ビヨンビヨンってのこういう風になってるコントローラー。あ、ビッビビヨン。おお。すげえ。ああ。すげえ。こんなにいろんなことできるんだ。うわ。体動かしちゃうね、ちょっとね。いたよね、小学校の時に一人ぐらいこうやってこうやっちゃうやつね。それをやってる。よし。うわ。もうずっとこうやっていくんだ。うわ。あ。おお、すごい。いやあ、そっかそっか。いやでも結構もしかしたら今後ねゲームでこういう傾きでめっちゃ上手い人とか出てきそうだよね、戦うゲームとかで。ここか。あっ、ちゃこれちゃうんだ。あー、この塩梅が難しいね。あ、本当にでも反応がめっちゃいい。あやべ。あーあー、しよしよし。ああそうだね。あーちょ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 、あーこうなんだよね。上行ってから、え、これは、あ、割れた。割れる感覚もすごい。よし。あんこい。あんし。今までで一番こうね、体を動かしていきたいよね、これね。よいしょ。軽い。お、なんか入ったぞ、箱に。うわ、うわ、なんかギリギリしてる。なんだこっちを。うわ、ブルブルブル。あ、ビヨン。うわあ、アーティファクトを手に入れた。なんかシューター銃っぽい感じの。あ、すごい。昔のプレイステーションシリーズで出ていた。はい。おっ、マンタップ。なんかあ、ビヨン。うわあ。Untuk ini di next episode teman-teman, kalian boleh tonton di video selanjutnya. Thank you semuanya. See you next. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.